ちは。こんにちは、さゆたかさん。はい、まあね、ちょっとトレードの電撃的なトレードが今週ありましたけど、なんかね、トレードも明るいな。なんかそうですね、最近な。そうなんですよ。いや、たまたまさ、はい、まあ、巨人とヤクルトのオープン戦で、はい、まあ、2人が握手してるとか、あのドームで写真を撮ってるとか、はい、双方のユニフォームを着て、はい、なんか最近はあのトレードのイメージがすごく変わったなっていうような、うん、そうですよね。で、やっぱ2人もその働き場所っていうのがね、はい、やっぱこう見つかったというか、うん、まあ、田口は田口で、はい、なんかこう当落線上だったじゃない、ね、今年の場合はな、はい、でもヤクルトに行ったら、まあ、結構主戦として投げれるチャンスはあるよね、うん、頑張り次第では、はい、うん、で広岡もなんかこうちょっとマンネリしてる、なんか気持ちがねまったりしてる中から、はい、まあ、新鮮な気持ちジャイアンツに行って、うん、まあ、それで活躍を誓ってるというね。そうです、ね、うん、だから昨日のホームラン、あの3打席目そうそれまでワインドワンからね、はい、ボンダボンダだったので、いや、ボンダボンダどころか、はい、その前の試合その前日、はい、一昨日か、はい、一昨日、うん、途中から使われて2、3振なんだよ、はい、お前バッタかっていうぐらいのスイングしてたんだよ。もうボール、いや、ボールを追っかけて、はい、こんな感じで振ってたんだよ、はい、こらあかんわと思って、うん、でもまあ見てて分かったのが、はい、完全に力み入ってんなと思って、まあ、そうなりますよね。そうそうそう、あ、いや、まあそりゃそうだよ、うん、でまあ相手がさ、ましてやヤクルトだし、でもその中で、まあ、原監督もねコメントでは、あの、随分力が入ってたなというようなね、はい、まあ、コメントで、で次の日、まあ、昨日だよね、はい、まあ、いきなりホームラン打って、よかったですね。いや、ちょっとほっとしたよね。そうですよね。あ、だからまあいいトレードになればよね、はい、まあ、田口も明日投げるみたいなだしね、はい、うん、だから双方がうまくいくとやっぱりいいよね。そうですよね、うん、でもう、あの、一部の記事では、まあ、どういうなんか、まあ、こう思惑というか、うん、あったかみたいなのが結構書かれている記事がもうアップされてたんですけど、うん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 、その原監督はやっぱその広岡選手に対してそのまだ輝きをこれから持って、うん、まあ、ダイヤの原石ですよね、ダイヤではなくて原石って、いや、広岡の素材はすごいよ。やっぱりそうなんですか。1打席目、はい、プロ入り1打席目、三浦がのホームラン打ったんだよ、その引退試合で。あ、番長からですか。そうそうそう、はい、あのホームランも見てるんだけど、はい、あ、この子すごいなと思ったの、はい、それからなんかこう伸び悩みというか、うん、まあ、そういうのを続けてて、はい、やっぱ環境をして変わることによって人が成長したりだとかするしね、うん、だからいいタイミングだったのかなっていうふうには思うよね。そうですね。だから岡本、はい、ショートに広岡って言ったら智弁和歌山だよお前、智弁学園、あ、智弁学園か、はい、で一球しか違わないんですもんね。あ、そうですね。で広岡が高校の時は4番打ってたって言うんだもん。岡本選手なくてってことですか。岡本3番だったって言うんだもん。すごいですね。で、まあ、後継者とすれば、はい、やっぱ坂本の後継者として、うん、はい、まだ若いしね、うん、いや、十分こうチャンスはあるよね。そうですよね、うん、ただまだ坂本選手今シーズンもそうですけど、まだまだもちろんショートレギュラーじゃないですか。あ、もちろんもちろん。ということは広岡選手の使われ方っていうのはポジション的にどうなるか。まあ、セカンドっていうことも考えられるよね、まあ、吉川選手ではなくそこは広岡選手、うん、まあ、それと、まあ、秋広っていうのがいるけど、はい、ただもうちょっと時間かかるよね多分。そうですね。だからそのオープン戦終わると、うん、まあ、ファーム行ったりだとかするケースもあるだろう、はい、うんうん、そうなってくるとやっぱファーストに入れたりだとか、うんうん、まあ、そのぐらいして、はい、もういいぐらいの魅力を持ってるし素質がある、はい、ですよね。あと外野もできるっていうふうに。外野できるって誰でもできるんだよそういう言い方すれば豊さんも外野やってたんですよ。やってたよ。もうそういう言い方すれば全ポジションできるよ。だけど外野は外野でやっぱ生存競争は激しいから。そうですよ、ね、松原頑張ってる、梶谷入ったみたいな、うん、外国人来たみたいなね、はい、まあ、あの若林もそうだし。そうですよね。若林も頑張ってるよ、長い外野で。頑張ってますね。だから、はい、やっぱよりなんか広岡が入ったことによって競争が激化したよね。いや、だからそのね、若手のまだレギュラー定着してない巨人の選手はうわって
またポジションが変わるみたいな。いやいや、そう、いや、その通りだよ。そうですよね。まあ、それと、はい、やっぱ昨日でも見てたらウィーラーがいい、なんかこう味付けするな。そうですね。やっぱね、最初こう不安なもんなんだよ、はい、まあ、同じセリーグで、うん、やっぱ岡本っていう先輩がいて、はい、頼りがあるよね、うん、だけどもやっぱチームに入ると不安なもんなんだよね、うん、新しいチームっていうのは、はい、でもそこでやっぱウィーラーが声をかけたりだとかさ、うん、なんかこう励ますような、なんかこう盛り上げるようなパフォーマンスしたりだとか、だからウィーラー見てると、あ、この選手はベンチに本当に必要な選手だなっていうふうには思うよね。そうですよね。でも広岡のホームラン、はい、まあ、初球から振りにかかってファール、次のカーブをよく見逃したよね、うん、もうあれだ、一昨日だったらあれバッタみたいに振ってる、こんな、うん、だけど、はい、やっぱ1日経つとやっぱ多少余裕が生まれて、そのボールダウンを見極め、3球目を見事に捉えたけどね、でまた飛距離が違う、飛距離がやっぱ出る。あ、そうなんですね。やっぱパワー持ってるわ、やっぱね、楽々反対方向にも持っていけるだけの力持ってるから、うん、これ本当成長すると。何番打つタイプなんですか？そうすると巨人で成長したら。いやいや、成長したら4番も打てるタイプだよ。じゃあもしかしてですよ、うん、これ将来的に巨人を岡本選手、広岡選手が背負っていくような可能性はある。3番4番で、うん、で坂本も、はい、まあ、ずっとまだ現役は続けると思うけど、はい、やっぱショートだってなるとやっぱきつくなってくると思うんだよ。やっぱショートのポジションってやっぱ体力的にもきついから、うん、だからそこで広岡が育ってると、広岡入れてショート、うん、まあ、セカンド坂本でもいいや、うん、ファーストでもいい、はい、岡本ファースト持っていってサード坂本でもいい、もういろんなことができるんだよね、考える、うん、だからその幅を持たせてくれるのが広岡なんだよ。おー、すごいいい選手を取ったというか。いや、よくヤクルト出したなと思ったよ最初。いや、だから森藤言ったように原石なんだから、原石を出したんだから。つまり逆を返すと、それぐらいヤクルトは今そのピッチャーの台所でしょうか。いないんだよ。そういうことなんですよね、うん、だからまあ背に腹は変えられないって、はい、ね、あ、まあ、それはもうしょうがないよね。その時に必要な選手が欲しいわけだから、うん、だからそれは価値っていうのはそのチームが決めることだからさ、うん、だから広岡っていうのはすぐ使えなくても使えなくてもジャイアンツは痛くも痒くもないよって、はい、だけど育てるよっていう、うん、だから育てる環境、まあ、これが変わるとやっぱ広岡もガーンと伸びるかも分かんないからね。そうですよね、うん、いや、最初はだからそのスカウトで田口投手と広岡選手でその年俸の釣りは取れないし、うん、意味合いが分からないっていうのが第一報でみんなツイッターとかで湧いてたんですけど、うん、やっぱ数日経つと、あ、そういうことだったんだ、すごい選手というか、まあ、うん、まあ、そういうことかっていうかさ、やっぱこう素質、うん、選手としての素質、うん、まあ、ピッチャーと野手ではこう比べるところはもう接点はないんだけど、はい、でも将来的なことを考えるとやっぱ広岡って本当原石なんだよ。すごいですね。そこを巨人の、まあ、スカウトの方だったり球団の方だったりがきちっとこう見てたというか、欲しいと思ってたってことですよね。見てなくても広岡はどこも欲しいよ。そうだったんです。育ててみたいと思う選手だよ。いや、だからよく出したと思うよね、ヤクルト。でもヤクルトはやっぱそこら辺は見切ってると思うよ、はい、うん、もう、うん、いや、広岡はっていうふうに思ってると思う。だからその評価に対して広岡はやっぱ怒らなきゃいけないよね。もうジャイアンツに入ってホームラン打ちました、浮かれてる場合じゃないんだよ、はい、ね、ヤクルトを見返してやるぐらいのつもりでやっぱ野球やらないと、はい、で田口は田口で、ね、もう本当にジャイアンツの打線をキリキリ前させるぐらいじゃないと、うん、まあ、先発ローテで、まあ、それは入ってくると思うね、うんうん、まあ、田口は器用だから先発も中継ぎもおそらくできると思うんだよ、はい、でもやっぱり先発だろうな。そうです、ね、最初はね、試すのはね、うん、中継ぎはある程度そのヤクルトも、はい、あの揃ってるから、うん、だからそういった意味では、まあ、先発かなっていうふうには思ってるけど、
でもいいトレードだと思うよ、うん、そうですね、それぞれのチームがニーズに合ったトレードができたっていう、そうだよ、だからもったいないとかも、格差とか、はい、そういうんじゃないよ、そうですよね、うん、いや両選手とも新天地で本当に活躍してほしいですね、これから、うん、だから広岡のホームランというのは、うん、本当なんかちょっとホッとしたなですね、まだオープン戦なんですけどね、まあ、いやまあまあ その通りなんで、まだ本ちゃんじゃないんだよ、はいね、ヤクルトのピッチャー打ったってしょうがないんだよ、はい、ヤクルトピッチャー弱いから、ね、いいところを打たない、そうですね、うん、それはじゃあシーズン始まってから、たださ、うん、2割2、3分なんだよね、打率 が、うん、もうちょっと悪いかな、ね、まあ、広岡のね、まあ、課題っていうのは、うん、まあ、それぞれ そのポジション、うん、そこで出れるだけのまず守備力をつけるということだよね、守備は今の段階でどのくらいなんですかね、まあ、10段階で言えば6ぐらいだな、うん、まだまだ安定性には欠けるし、はい、まあ、うまくなっていける選手だよ、うん、うまくなっていける選手だけど、まだまだやっぱ経験値という意味では、まあ、少ないという、うん、でこれからのバッティングの課題っていうのはやっぱこう大味なんだよ、だ結局ホームラン打てるけど全部ホームラン狙っちゃうみたいな、はい、でもここはこういうふうに打っとく方が賢明だよっていう、そういうこう炭焼きをしていく、そういうことが大事、うん、あと技術の上では坂本に似せてるよね、タイミングの取り方とか、はい、でおそらく坂本を目指してるんだと思う、タイミングの取り方だとか、うん、あの足幅とかね、はい、足の上げ方とかそういうの見てるとやっぱ坂本に結構憧れてると思うんだよね、で今年からちょっと変えたんだよ、はい、重心を低くして、うん、だからいい見本が隣にいるわけだから、うん、いいですよね、だからいろんな話を聞き、はい、まあ、打てるようになってほしいなっていうふうに、そうですね、まあ、広岡選手もそして田口投手も、田口はね石川がいるでしょ、あ、いますね、左の、だ石川に聞けばいいんだよ、お、同じ左で、うん、ああいうタイプがジャイアンツにいなかったから、あ、そうなんですね、うん、だから人の話を聞く、人の真似をしてみる、うん、これ大事なことだから、うん、いい見本が双方にいるということ、うん、だからこれはやっぱ教材を得るようなことでさ、はい、やっぱこれはあの活用してほしいなっていうふうに思う、選手とも頑張ってほしいですね、いや広岡のホームランちょっと嬉しかった なんで なんでか知らないけど嬉しかったよ、いやその前の一昨日の三振、2つの三振見てるからもうすぐファームかなと思ったんだけど、よかったよかった翌日打ってくれて、うん、まあ、ファームには落とさないとは思うけどね、いきなりはね、そうでしょう、だけどあの2つの三振はないわ、はい